どうも、うずです。本日の動画はこちら、サーフェスヘッドホンという商品の紹介をしたいと思います。あまり知らないでしょ、サーフェスヘッドホンって。なんだそれっていう感じでしょ。実は私もサーフェスヘッドホン発売されてるの知りませんでした。2019年、何月なんだろうね。今年発売した商品みたいなんですけれども、こちらです。マイクロソフトの純正のノイズキャンセリングワイヤレスヘッドホンです。はい、ということは、これはソニーの MDR1000X っていうちょっと古いノイズキャンセリングワイヤレスヘッドホンなんですけれども、これと同じ部類になるわけです。で、ここ最近で言うと、ヘッドホンのノイズキャンセリングのすごい評価が高い商品、BOSE の QC35 シリーズ、あとソニーも今は WH1000X っていうシリーズになってますので、そちらがすごく評価が高いんですが、そのカテゴリーにぶつかってきた商品がこのマイクロソフトの、サーフェスヘッドホンになります。はい、あ、これね、マイクロソフトのロゴがね、もうこれぞね、マイクロソフトっていうロゴですねなんだよ、マイクロソフトのこれぞっていうので、このヘッドホンを1週間ほど前に、自宅に届いたのでお借りして試していたんですが、まあもう見たらすぐわかると思うんですけど、そもそもがちょっとね、存在感が強いですよね。厚みがちょっとなんかこう圧があるっていうか。で、さっきこれをつけた時に iPhone とね、今 iPhone と繋げてたんですけれども、接続が解除された時に面白いセリフ言ったんですが、現在接続が途切れました、コルタナさんが死んでいます、よく確認してくださいみたいなアナウンスが流れて、面白い日本語だなっていう感じがしました。なんだよコルタナさん死んでるって、ひどいなお前。まあ現在ちょっとね、日本語の訳がおかしいかもしれないんですけど、まあちょっと面白い、今なら面白い日本語のアシスタントガイドを楽しめますね。そういうとこじゃない。で、ノイズキャンセリングヘッドホンなので、ノイズキャンセリングの話を最初にちょっとしたいと思います。私の現在お家にある、こちら、ソニーの古い MDR1000X のノイズキャンセリングと比べて、こっちのサーフェスヘッドホンのノイズキャンセリングは、若干よく感じる、音の消え方ね、な感じです。ただ反対に、ここ最近私が試した、こちらの新型の、WH1000X Mark III に比べるとノイズキャンセリングの精度は弱いかなっていう印象は受けます。だからちょっと限定的な言い方になるんですけど、2年ぐらい前の企画ですねとのノイズキャンセリングヘッドホンと考えれば性能は十分って言い方になります。ただ現代だとノイズキャンセリング性能はそこまで強くないなっていう感じ。ただこの時点でね、ノイズキャンセリングの評価はすごい良かったので、そう考えれば別に比べなければ、比べないってわけにもいかないか、もう存在するんだもんね、その新しい機種は。まあそういうレベルです。ただ面白いのが、このヘッドホン、ここね、ダイヤルがね、回ってくれて、右側のダイヤル、このダイヤルが音量調整。で、左側、レフトのダイヤルが、ノイズキャンセリングのレベルを調整できるんですよ。このダイヤルで。これはすごくね、面白いと思いました。で、ノイズキャンセリングは左側のイヤホンを、こう、こっち側ですね。こっち回しすると、最大まで持っていけて、反対回しすると、環境音を拡大してくれて、周りの音をマイクで拾ってくれるっていうモードになります。あれ？声がなんかおかしく聞こえるよ。すげえ音よく聞こえるんだけど、なんか声が、ボイスチェンジャー的な、まあ、そこまでいかないんですけど、なんかちょっとね、音の質が変わるね。そういうことか。ちょっと今私が何やってるのかが分かりにくい方も、使ってない方はいると思いますので、ちょっと説明しますね。補足で。こういったノイズキャンセリング、はい。こういったノイズキャンセリング仕様のヘッドホン、あとイヤホンだね。っていうのは、マイクがついてるんですよ。ヘッドホン、イヤホン自体に。ちょっと分かりやすくするためにこれで説明したんですけど、例えばこのイヤホンだったら、ここにマイクがついてます。で、ソニーのヘッドホンはこちらにマイクがついてます。こういうマイクで外の音を拾ってよく聞こえるようにできるんですね。で、もちろんこのサーフェスヘッドホンにもその機能はついてます。ただその音がマイクで取り込むわけなので自然に聞こえるか自然じゃないかっていう差はできるんですよ。ちなみにソニーのこちらの古いヘッドホンは自然じゃないです。ちょっとなんか機械的なっていうか、うん、マイクで取り込んでるなって音に聞こえます。こちらのサーフェスヘッドホンもそんな感じです。自然っていう言い方の音声ではちょっと聞こえないかなっていうレベルです。で、その外部の音を自然に取り込める、まあ、完全に自然というわけじゃないんですけど、かなりレベルが上がったなと思えるのが、最近のソニーの QN1 チップ、QN1E チップを積んだ、こいつらですね。この、ここ最近のソニーのモデルは、レベルがかなり高いなって個人的には感じます。はい。といったところで、ノイズキャンセリングの性能は、このサーフェスヘッドホンは、まあ、若干昔の上位レベル
という印象を受けます。だからこれとね、私が持ってる古いヘッドホンと同じレベルぐらいなのかなっていう感じです、この2つ。うん。で、音質に関しては、特に悪いってわけじゃないんですけれども、全体的にはちょっとなんか、グッてね、こもった感じに聞こえるんですよね、自分としては。だからクリアな聞き応えっていうのと、ちょっとこもったようなね、ちょっとドシってくるような音で感じると、ちょっとドシっていう系統の音です。ちょっと表現の方がね、音楽評論家じゃなくてね、申し訳ないです。ちょっとこんな表現なんですけど。まあ、かといって低音がすごく響いてくれるとかでもないので、全体的にちょっと中途半端かなっていう感じを、そこもちょっと受けちゃいます。ただその代わり必要な機能や操作性に関してはよくできてると思いまして、で、まずヘッドホン被ってて音楽が今鳴ってるんですけれども、これを外す。はい。はい。止まるんですよ、曲の方が外すだけで。で、反対にこれを被ると音楽の方がスタートするっていう、その機能はしっかり入ってます。で、なおかつ、これも最近のヘッドホンでは標準機能かもしれないんですけれども、一回こちらをタップすると曲が止まります。で、もう一回押すと曲がスタートします。で、ダブルタップ。で、曲が一つ飛びます。で、3回押すと曲が戻ります。この標準的な機能はしっかり搭載してます。ま、で、あとは、もうちょっと説明してしまいましたけれども、このダイヤル。これが、クリック感があるカチカチカチっていうタイプではなくて、滑らかにスーって回るダイヤルなんですけれども、音量調整はすごい助かりますね。これ分かりやすいですよ、やっぱりダイヤルは。まあ、ちょっと手元にあるのがね、ノイズキャンセリングはこれしかないんで、ちょっとこれで説明なんですけど、ソニーの方だと、曲送り、音量上げ下げジェスチャーでやることになるんですけれども、それよりやはりダイヤルの方が操作はしやすいなと思いました。音量調整は特にノイズキャンセリングをこの左側のダイヤルで調整できるっていうのも操作性に関してはすごくいいなって思いましたし、ヘッドホンのこの丸い部分をうまく活かせてるなって感じました。まあ、中にはこういったヘッドホンでそのイヤホンカバーのところをこうくるくるくるってタップで回す音量調整のモデルもあったんですが、それがちょっとね、使いにくかったので、今回のこの円を物理的に回すっていうのはすごい評価が、私としては高いです。はい。で、ここまで説明して、ボタンの説明するのもどうかと思うんですけど、電源ボタンですね。これがちょっと使いにくいんですよね。なんかこのちっちゃい丸ポチで、普段電源のオンオフってそんな数やらないからいいんかもしれないんですけど、これがちょっと押しにくい。で、あとは、サーフェスとつなげて音声アシスタントできるので、ここはマイクのミュートとかね、ボタンがあります。で、電源ランプ、充電に関しては USB の Type-C ケーブルで、普通に有線でもつなげるためのステレオミニプラグがついております。で、このヘッドホンのもう一つちょっと評価がちょっと下がっちゃうかなっていうところが、バッテリーの持続時間。この手のワイヤレスヘッドホン、最近バッテリー持ち結構良くなってるんですよね。私の持ってる古いタイプでも20時間、最新タイプだと30時間バッテリーが持つように作られています。こちらサービスヘッドホンの方は、Bluetooth 接続ノイズキャンセリングオンの状態で、最大15時間です。となってるので、もうちょっと頑張ってほしかったなっていうのはありますね、バッテリーに関しては。省電力設計っていうのがね、おそらくすごい難しいんでしょうね。この辺がソニーが得意ですからね。あ、あとあれだ、付け心地はちょっと言えてなかったね。ごめんね、ちょっと話長くなっちゃって、この動画も。付け心地はね、悪くはなく感じたんですよ、最初。ただ、これをつけて1時間ぐらい音楽聴いてみたら、耳がね、ちょっとね、なんだろう、若干痛くなるんだよね。なんか理由がよく私には分かんないんですけど、ここのね、イヤーパッドの形によるものなのか、なんかこう耳をなんかギュッて押さえられる感じがあって、長時間はちょっと、今のとこいい感じではなく感じました。あと、箱の中にはこのケースがね、マイクロソフトのケースが入ってまして、ヘッドホンこれに収納できるんですけれども、ここにケーブル、ポケットがあって2つ収められるようにできてますので、まあ、あんまりコンパクトな感じはしませんけれども、純正ケースはしっかり入っております、付属品で。そう、音楽を聴いてるときに、こちら右側タップでよかったら押さえてみようか。はい。Siri が起動してくれるので、こういった音声ガイダンスは iPhone でも利用することができます。 Android でも大丈夫だね、 Google の方。はい、こんなところですね。マイクロソフトの初のノイズキャンセリングワイヤレスヘッドホン、サーフェスヘッドホンだったんですが、全体の印象としては、まあ、これやっぱり第1弾かなっていう感じですね。この後第2弾があるか分かりませんが、その時には完成度がさらに上がってたら嬉しいなっていう感じですね。はい、悪いヘッドホンではないです。ただ今存在するノイズキャンセリングワイヤレス型ヘッドホンのグループに入ると上位にはならないなっていう、そういうお話でございました。
はい、普段からこんな感じで、自分の好きなことを好きなように発信している YouTube チャンネルになります。初めてこの動画で私を知ったという方いらっしゃいましたら、ぜひ他の動画も見ていただいて、気に入るところあったらチャンネル登録お願いいたします。ではまた別の動画でバイバイ。まあ、でも今回私が使った環境の中で、まあ、自宅の Windows でつなげてもよかったかもしれないんですけど、本当は Surface とね、Surface とつなげて使うと、ちょっとコルタナの利用とかで結構違いが出てくるかもしれませんね。音声アシスト機能ついてますからね。多分コルタナさんがそもそも